重山忠三郎は、狂言を大倉流の名跡。当代で五世を数える。京都出身。八世、重山千五郎の弟子で後に、大倉虎文の弟子となる目が不自由であった。京都側上立売出身。本名は吉豊。諸世の三男で、最初の名を吉次郎。はじめご所語用に従事していたが、維新ご世南戦争に従軍を経て、商売などで、 東京に住んだこともあったが大阪に定住。京都出身。本名は、茂山良一。1900年、うつぼざるの猿役で、初舞台。1910年、三番層。1932年に、茂山中三郎襲名。茂山中三郎。1928年4月3日から2011年8月20日、京都市出身。三世。 重山中三郎の次男であり、父に指示した。1949年立命館、大学専門部文学科卒業。1965年、重山中三郎襲名。日本農学会会員。中三郎狂言会主催。1933年に、成平持の立衆で、初舞台を踏む。1948年、釣り日常日。1992年、 舞台歴60周年記念公演を達成。2000年には、オーストラリア公演なども行う。実施には、茂山長信、梅園幸がいる。2011年8月20日、結が癌のため、京都市内で死去。83歳坊津。茂山中三郎。1982年8月20日対、京都市出身。4世、茂山中三郎の長男であり。 父に指示した。2017年、茂山中三郎襲名。1986年に、色はのしてで、初舞台を踏む。a b ドッ c o m 大倉流狂言氏の茂山中三郎氏指揮狂言。茂山長信が、中三郎襲名へ。父、仙台七回忌に、京都新聞。ありがとうございます。